はい、漫画マンです。今回紹介する漫画は変、奥博弥先生の作品です。連載期間は1992年から95年、週刊ヤングジャンプで連載されていたようです。この後を語っていきますが、コメントは私のトーク内容と関係なくてもいいので、あなたの作品への思いなども書き込んでください。ではいきます。変はガンツや犬屋敷が有名な奥博弥先生のデビュー作です。全9巻分をヤンジャンというアプリで読みました。ちなみに読みが同名の性別が変わってしまう話のひらがなの変、続編的なアルファベットの変もあるようです。さて、今作の舞台は主に高校。男性を好きになった頭は良くないけどイケメンでスポーツ万能な鈴木くんと、その鈴木くんに好かれてしまった小さくて可愛らしいがのんけな佐藤くん、そしてそれを取り巻く人たちの話です。話は面白いし、キャラも魅力的です。画力は発展途上で、体の造形はそれこそ変だったりもするんですけどね。爆乳的なものは作家性だとしてもです。あとキャラ設定も漫画だから何でもいいわけですが、特徴的すぎてリアリティがあまりないです。その後のヒット作はその辺の突飛さと現実味の塩梅がいい感じなんですが、一応言うと女の子同士のやりとりに心地よさがあったり、興味の持続もさせてくれたりと、他作とかでは全然ないです。ところで前編通してゲイというワードが出てくるわけですが、コメント欄を見ると連載時はホモと表記されていたようです。時代に合わせていいものとそうでないものがありますが、これはまあいいかなと。ということで奥博弥先生のデビュー作と聞いて気になる人に、 BL 系の作品に興味がある人に、確かに可愛い佐藤くんが見たい人にもおすすめです。終わり方について、後半鈴木くんと佐藤くんの2人が前世でつながりのある男女だったことが分かり、その影響で目が見えなくなった佐藤くんのために思い出の場所に行ったりします。霊能者が前世の2人を語る場面なども結構描かれたりして、なんやかんやで目は見えるようになり、2人は付き合うことになるものの、相変わらずのやり取りを繰り返すほのぼのエンドです。チャンネル登録と通知設定よろしくです。漫画マンでした。